今回はいただいた質問への回答動画です。あります。実際にこちらの確認画面から立ちましたら、グッドボタンと。皆さんこんにちは。動画をご覧いただきありがとうございます。本日は私の動画を見てくださっている視聴者様からのご質問に対する回答動画となります。途中写真の設定項目などの話も出てきますが、本日は質問に対する回答動画ということで、ご質問の内容に絞って動画を作成いたしました。写真の設定などに関する詳しい動画は後日投稿させていただく予定です。それでは早速回答をしていきたいと思います。まずはご質問の内容としては、こちらの確認画面からこちらをタップすると、このように写真のマークとビデオのマークが出てきます。これらはそれぞれ写真とビデオの項目を表しています。今回ご質問いただいたのは、一番下にあるこちらのマークを何に使うのですかというものでした。結論から言うと、こちらのマークは直前に使用していた写真の設定を記憶しておく項目となります。実際にやってみましょう。一番上はデフォルトでスターラプスとなっております。スターラプスとは、夜間星空などの撮影をするためのタイムラプスの夜間版といったところでしょうか。1X2 カメラ本体で自動で夜間用の設定にしている仕様になっています。ちなみに詳細設定などの変更も行います。そしてスターラプスの項目はこちらからしか選択ができません。本題はこちらです。先ほどもお話ししましたが、こちらでは P1 から P4 までの4つの写真設定を記録しておくことができます。それでは実際にやってみましょう。まずは写真の項目に移動して、試しにHDR を選択してみます。そして左にスワイプしてホワイトバランスを 2700K に設定してみます。写真の項目に戻り、設定記憶のところに行きます。そして P1 を選択して保存をタップします。すると P1 だったところが HDR に表示が変わります。確認のためにこちらを押してカメラに戻ると、 HDR が立ち上がり、設定も先ほど行ったホワイトバランスが 2700K になって、設定が維持されているということになります。次に今度はホワイトバランスを7500に変更して写真項目に戻り、設定記憶のところから今度は P2 を選択して保存をタップします。今2つの HDR でホワイトバランスを変えて設定記憶をしたので、成功していれば上の HDR をタップするとホワイトバランスが2700の設定で、下の HDR をタップするとホワイトバランスが7500の設定にそれぞれなっているはずです。それではまずは上の HDR をタップして写真の項目に移ります。そして左にスワイプしてホワイトバランスは2700になっていました。次はまた設定記憶の項目に戻り、今度は下の HDR をタップしてみます。写真の項目が出てきました。これを左にスワイプしてホワイトバランスが7500になっていれば設定記憶ができていることになります。それでは緊張の瞬間です。あっさりできていました。実際こちらはHDR だけではなく他の項目でも記
記憶することが可能です。注意点としては、設定記憶直前の設定しか記憶ができないこと、写真の項目でしか使えないこと、ビデオでは記憶設定ができません。最後に設定項目に、例えば何々用設定みたいな新たに名前を付けられないことです。先ほども HDR としか表示されていないので、実際に使うときに何番目の HDR がどの設定だったかを覚えていなければなりません。以上の3つが注意点として挙げられます。ちなみに設定はこちらの削除をタップすれば消すことができます。私個人の感想を正直に言いますと、使いにくいです。はい、以上が今回の質問に関する回答動画となります。動画をご覧いただきありがとうございました。今回のようにコメント欄からご質問をいただければ、私のわかる範囲で返信、もしくは今回のような回答動画を投稿していきますので、もし何か質問もしくはご要望などがございましたら、お気軽にコメントをください。この動画がお役に立ちましたら、グッドボタンとチャンネル登録をお願いいたします。次回は 1X2 設定編パート3をアップいたしますので、よろしければそちらの方もご覧になってください。それでは失礼いたします。